そうでいいですか。すげえ、ふまふま、ここまで出てる。でかい、おー、よし、おー、やだな、かわいいな。それが熊の写真だから走ってくるんですよ。めっちゃでかいっすね。それは降りなかったんだ、さすがに。降りると危ないですか。危ない。でもね、熊の大好きなんでかい。熊と結構戦ってる出川さんですが、あれですか、野生の熊を見たってことはあるんですか。マニア系は戦ったことありますけど、本物の野生はないですね。あ、見たことないですか。はい。いや、怖い怖い。なんかね、この間俺はね、知床で、前ニュース番組で見たんだけど。漁師さんと熊がすごい近くで普通に暮らしてる映像を見たんですよね。ここ行ってみたいんだけど、場所がわかんないんですよね。もう浜みたいなとこですね。いや、漁港。あ、漁港ですか。すげえな、チャリンコで登ってるわ。あれ、これ白樺？いやー、白樺はもっとまっすぐなんじゃないですか、木が。怖いっすね。こんにちは。お父さんどっから？